三枚は先生です。これがいいね、一打ちでね、131とか5日間ぐらいですね、5日間ぐらいの決算で、あとで 62% で、これ今は 0.011 だから、0.01 ね。あ、0.01 あるから、これもう一個一個上げないといけないね。ちょっと修正します。0.0120 か。ね。これで30回入れて58個もあるってこと。で、このシグナルでね、結構理想的になりましたね。今度はいくつになった？サイクル。シフト106ね、4日間ね、あと4日間ですね。これもうちょっといいのがあるんじゃないかな。 70% くらいでやってみますか、ね、ちょっと 65% 以上の勝率でちょっと調べてみてください。見つかるかな。あ、見つかった。54回、結構いいの頃もね、見つかったね。ちょっと82ね。こういう手段、この中で打つのね。あの、コンピューターは真ん中で打ってますけどね。この理想なところで打つんですね。自分の流れでね。過去値でね。正確でしょ、これね。勝率65%。これがあれば負けないぐらいだな。うん。このインジケーターを使うとすごくいい精度が上がる。うん。ちょっとこれ 70% でやってみる。今 70% で開始させたんだけど、言ってくるかな。でね、0.01、あ、出てきた。出てくるんだね。出てきた、これ。75は。めんどくさいから80でやってみたけど、どうかな、これ。これは出てくるかな。何ぐらい余ったろ。これは無理だろうと思うんだ、80% ぐらい。あるかな。見てみましょう。ダメかな。70まで OK だったね。急に80で分析させてみたんだけど、見つかるかな。
上げすぎたかな。75はいくな。入れて10分で時間があったら一つ下げていくっていう感じでやった方がいいかな。100からやってて5分ずつに下げていく。それで分析させようかな。それで80以上って、これ見つかりそうもないね、ちょっと下げて。今度75でやってみます。75でどうかな。70は出てたからね。疲れてしまうけどね、これね。1時間ぐらいかかったりするかもしれこのシグナルアドバイスはすごくいいですよね。この中で打てばいいわけですから、勝率が分かりましたね、大体ね。で、完璧にこの計算が出る前にね、自分で決めていいんだから、うまく調整合わせますと、ほとんど負けにくくなりますね。この中か。まだ、強い。それがあのワールドタンクのゲーム作りをねちょっとあの するんで、そういうゲームじゃないけどね、仕事で使うサンディグラフィックのやつ作るんでね、ちょっと勉強会でゲームで遊ぶわけじゃない、仕事ですねをやって少し頭をリラックスさせてね、別の頭の仕事でね、っとこの分析させてる間にね、ダブルに仕事しておかないと明日のやつもう0時ですからね。そういうことでね、今こういうことですね、マイナス500円ぐらいでやってると。で、今投資数が874,044円ですね。今87万。一部稼いだんだけど、ここね、このとこちょっと決算したんでね、ここのとこ。上の方だけね、飛びついてから。